この動画が良かったら高評価、チャンネル登録の方もよろしくお願いいたします。こちらこんな感じですね。東芝ザボーンです。それでは、上蓋フード開けてみましょう。開けるとこんな感じで、縦型の乾燥機もついております。ジーパンの方、こちら洗濯をしたいと思います。では入れてみましょう。入りました。今回使用するのは、こちらの雷石鹸、ジーパン用の石鹸です。こちら、入れていってみましょう。こんな感じですね。こちらジーパン用なので色は落ちないけど汚れは落とすというやつです。説明書も入っております。こちらジーパン用なので少し高い石鹸ですけど、ジーパンにはこれを使った方がいいと思います。さあ、紙の石鹸入れてみました。それではですね、蓋をして、こちらカチッとなるまで押してください。そして、それでは運転していってみましょう。まずはこちらの電源オン。そしてスタートかな。スタート。操作は以上です。
ましたね。これでは開けて、こんな感じ。